ちゃんね。眠いね。眠い眠い。ゴロちゃんは眠いね。ジュロちゃんは寝てる。眠いね。チュラスさんはあんま食べなかったね、今日ね。ここはね、ここ食べてんのかな。ねえ、でもまあ出てくるからね、そこにいて。今日は誰てんだよほら。ちょっと休憩してんだよタムちゃん。ほっといてくれよ。疲れたよ。いろいろって俺いつも暇にしてると思ってるだろう。暇っちゃい暇なんだけどさ、みんなを守ってるからね。じゃあな。ビビちゃん追い出されちゃいましたね。いいだよ。よいしょっと。こっち。はい、
暑くて、ここいないですね。この季節は昼の猫はなかなかいないですね。呼んだらランちゃんが出てきましたね。急ね。どうする？帰る？寝る？ラジオ体操が鳴っております。3時にラジオ体操があるので鳴っておりますね。ご飯ください軍団ですが、どうすっかな。3時半まで、まだちょっと早い。2番あげたらまた夜中にガーガー食べさせてくださいが来るんで、さっちゃんなんか朝ごはん食べてないんで、ももも来たりしてですね、ちょっとえらいこっちゃなんですけど、キッキがいるね。今ヤギさんの、ご飯を取ってきました。これで晩ご飯3時半から取って子供たちの取って4時ぐらいにはまた練習かければ大丈夫かなと思います。はい、返してお二人さん、そこ涼しいかもね。ちょっとね高いし。かわいいね。はい、お待たせしました。よいしょ。
よいしょ。はいはいはい、どうぞ。よいしょしようか。はい、ピッチャー。はい、ここだね。はい、おじさんです。ああ、お母さん、子猫しまって、ちょっと。子猫、いおりとウッシーをちょっと一旦ちょっとしまってくれる。でないと。このあれ大人のフード食べて別に毒じゃないんだけど。よしよし、食べていいよ。はいはい、食べるかお前も。よいしょんちゃん。子猫用フードをあげてやってるから。よいしょ。さっちゃんよく食べますね。さっちゃん先に食べてんだよ。よいしょ。はい、りょこちゃんの子供たちのご飯になります。そうなんだけど、本来の方たちじゃない方たちがなんでペッチなんかしてるの。りょこちゃんはペッチされても全然物おじしますね。はいはいはい、お腹すいたね。はいはい、お待たせ。はい、ご挨拶しない。またチュール。これはもう私のチュール。あら、なんだよ。食べる場所はない。あれよあれよ。取れたじゃない。いいな。よし。ちょっと牛に器を変えて牛にあげます。スターを食べてましたね。はい、スター。はい、牛自分でこれ乗ってきたよね。はい、牛。はいはい。まだみんな食ってるからさ、もうちょっとしてから行くよ俺。偉いよな、スターだから。じゃあね。なんであっちの食べられちゃってるのか、こっちの。